私そんなにたくさん服、本当に服、昨日さ、行ったらさ、私、学校の先生みたいって言われたった、その、市場を、ね、手伝いに来てもらった人たちから、学校の先生みたいにこう滑舌がよくてハキハキしちゃうということで、みんな学校、春町さんのこと学校の先生みたいって言ってますよって言ってから、私褒められるのかどっちか分かんないけど、罪を憎んで人を憎まずっていう言葉ってさ、一番最初に出会ったのは、サザエさんで出てきたっちゃ。そうだね。縁側のところに、ふかしたお芋を、置いとったら、犬がさーっと、もう持ってたわけ。だけど、サザエさんがカーッと怒って、罪を憎んで犬を憎まずって言って、お水を置いてくれる、送っちゃう。つまり、ほら、焼き芋をね、食べたら絶対お水を欲しがるはずやけん。と思って、お水まで置いてやるっちゃう。そんなシーンがあるっちゃう。OK。で、サザエさんってさ、長谷川町子さんって、福岡中央の大先輩なんよ。なもんやけさ。やっぱほら、自分たちが出た学校の先輩とか結構意識するやん。で、米倉正金さんと、長谷川町子さんって、大先輩の二人なんやけど、で、米倉正金さんはこの頃は、年寄りはね、嫌事を言って、嫌われる役をしないといけないんだっていうことを、朝の、なんかそんなラジオでから言ったりしましたもんね、先生がね。米倉正金さんも言ってあるから、私はわざと今、嫌事を言いますよって言ってから、先生が、なんか、厳しく指導してくれちゃっちゃ、なんか、なんていうかいな。受け取るものがさ、先生の感度ってやっぱいいなと思ってからね。でも、とにかく、色紙を持ってきたら、今私が思ってることをちょっと書くから、あれだったら、もしよかったらね、そういう、興味があるんだったら、色紙を持っていらっしゃいって言っちゃったら、だけど先生さ、もう自分の色紙を、感じ取ってもしゃったなっていうのもね、ちょっと凄みがあるなと思ったって、色紙を持っていらっしゃいって言っちゃったじゃん。で、私笑顔で「はい」って言ったんだけど、ああ、これ先生お願いしますって言って持っていくもんなのかなと思ってましたけどね。先生、来年自分は生きとうかどうかわからんっていうのを感じ取っちゃうけん、そんなにしちゃったね。それと年寄りは嫌ごと嫌われる役を買わないかんって言ってからね、いうのを米倉さんも言ってあったんで、私も今からそうしようと思います。できそうしたらね、ちゃんと立派な大ベテランさんよ、人たちにさ、もう一挙一投足が起こりましたった今ね、こうちょっと注射それ見てから。で、私だけまだ先生からガーッと怒られるっていう。厳しく指導をされてられるっていうのは、それだけ先生の本気度が入ってるわけだよ。だけ、若い時ってさ、厳しく言われて、こう、なんか、すぐへこんだりとか、なんか、心象しょうけど、厳しく接してもらえるってことは、それだけ相手に本気度が増しとわけでね。罪を憎んで人を憎まず、罪を憎んで犬を憎まずって書いて、カーってなっとってから、こう、普通のこう、ボールにお水を入れて、こう、お庭のところにこうして置く、サザエさんのシーンがあるよ。私、なんか好きやなと思って見るんだけど。OK、今回。私もガーガー言わんで、今度、ちょっとそれに行ったら、相手に分かるように話そうかな。でも、こんな気持ちになるのはね、若い時にはなかったよ。やっぱ年取ってくると、いや、だけ私が今回考えたのは、やっぱ怖い思いさせられたよね、やっぱりね。だって泣いちゃうもん。
ですね。うん、で、おじいちゃんには通じとっちゃう、今回。要するに、ほら、物が返ってくれば、あの取り下げて、あもう被害届はね、うん、あの取り下げたいって、うん、いいよっていう、こっちの大人の気持ち、うんうん、っていうのは、おじいちゃんには伝わったみたい。あ、そうです。本人に伝わるとかやね、これ。うん、どうなんやろうね。あの子さ、初犯じゃないの気がするっちゃうけど。で、というか、それも刑事さんに聞いてみようかね。ああ、初犯なのかどうかっていう。うん、まあ、出た後もう一回、ここに来て、ああいうのに来てほしいですね。本当はね。うん、私さ、悪いことしよったわけじゃないけど、その、見た目に不良じゃないとよ、別にね。うん、だけど、私はこうするっていうのをすごく考え方を自分でもう決めたら、あの自分でこうやっていくのが余計ひどかったけどね、若い時はね。で、そうね、いや、それだけじゃないね。まあ、うちの母は心配で心配でしょうがなかったっていうのはね、でも、高校の2年時の先生がさ、わざわざうちの母に電話してくれて、お嬢さんは、大人が思っている以上によーくいろんなこと考えてますって。だから、どうぞ、お母さん、娘さんを信じてやってくださいってわざわざ電話してくれとおっしゃっちゃう。うん。彼女の好きなようにさせてやってくださいって。で、信じてやってくださいって。先生わざわざ電話してくれとおっしゃっちゃう。で、私ね、ちょうどだけ高校1年の時に、一度は離婚してさ。で、真面目にやりよっちゃけど、なんか異変があるなっていうのは、周囲の大人っていうのはやっぱ気がつくわけよね。で、先生はそれを見て、うちの母にそういうふうに言ってくれるって。私ね、この先生の信頼だけは絶対裏切らん、あの、生き方をしようと思ったっちゃう。だけん、この子は盗みまでしてしまって、こんな悪いけんさ、ね。でも、それでも、今回私が取り下げたっちゃけんさ、頑張って結局こういうことを二度としないように、うん、あなたの機敏さを他のことに生かしてほしいと嫌味かな、おかしいな。なんか、なんやろね。そんなことが分かるような子やったらもうしてないもんね、こんな悪いことはね。だけどちょっと違うじゃんね、私のニュアンスとは。でもこれ、この情のかけ方があだになるのかプラスになるのか。でもプラスになる方にちょっとかけたいけん、そうしよっちゃうね。伝わらん、本人には伝わらんのかな。ね、病気みたいなもんなんやろ、でもこれって。でも、ね、なんでこの子さ、売っといておじいちゃんに告白するの？なんなん言ったよ、これ。中途半端ってこと？逆に。なんですかね。なんなんこれ、まあ、まあ、いろいろ考えられますよね。うん、まあ、その時計だから、うん、まあ、後はつくと思って、うん、まあ、これバレると思って、もうドキドキしながら、うん、もうおじいちゃんに告白したのか。ああ、要するにそういうことで段になって。そうそう。はあ、じゃあ、それまで今までしょったってこと？ちょっとわかんないですね。そこはわかんないですけど。で、それか、もう、なんか、まあ、本当に子供っぽいですけど、うん、もうこう親の気を引くためというか、うん、なんか。そうだよ。だけど、彼の会計が見えない感じやね。ですね。うん。なんか材料が、言うのに材料がなさすぎるよね。まあ、想像でしかないですね。じゃあさ、その話を聞いてあげるのもどうかい、逆に。私ね、うん、どうしてもあなたに聞きたい件ね、うん、あれで、恩着せがましい話をするんじゃなくてさ、うん、なんでこんなことしたの、そういうのを見てくれますね。うん、いや、だけ要はとにかくさ、ただ法律ありきじゃないっていうのから言ったらね、
なんかいい方向に変わってほしいけん、うんうん、被害届をただ単純に出したらいいってもんじゃないって思うもんやけどね、うん、その気持ちが少しでも伝わってくれればいいなと思うけど、でもこれってでもさね、刑事さんとか周りから言われるので少しは分かると思ったら、うん、で私が本人が出ていくことでさ、うんだけあいまあとりあえず会いに行くだけでもねかなりのあれにはなると思うけどね。だけ今回黙って取り下げるのはこれでもさ一歩間違ったらよ、保険このまま普通に返してくれたらさ保険が有利になる業者の感覚と思う、うん、じゃないっちゃけどね、うん、あだけ会いに行くことで意味があるよね、うん、会いに行くのは意味があるよ。だってほら普通にただ事務処理するんだったら会いに行く必要ないよね、はい、で会いに行くっていうことだけで もう意味があると思う、うん、だけあのこれからあのあなたがねこういうことにこういうことに負けないようにそういう出来心を起こさんで、うん、地道な方にいい方にしてくれることをあの本当心から願っとうよっていうのでさ、なんかちょっとこう相手にこう心に残る鼻向けの言葉じゃない、鼻向けじゃないっちゃばって、なんかそういう言葉をこう考えていくかなと思ってるしけどね、ただ怒るんじゃだってもう十分やってるとは思うけどね、どうなんやろ。反省をしてるんですかね。反省してるんですかね、ていうか顔見りゃ分かるけどね。今日来るケースちょっと疲れたんですか。まあでもとりあえず会いに行くよ、会いに行くことはだいぶ意味があるような気がするけどね、わざわざ。でも本物の極道曰く、そのお兄ちゃん立ち直れるよっていう、まあ、こっちの方には来んねってって言ったよ。でこの辺の悪そうはみんなあたり地元に通るよって言われてさどんだけと思ったけど知らん、なんかそんな言われたよ。へえ、どんだけ本当面白くないそれ、なんかなんか添え切りみたいな感じが、そっちから挨拶してから行きましょうね。ね、兄さんもねえおかしい、みんなおかしいっちゃう、少しの吉住です。お手すきの時にお電話いただければ助かります。よろしくお願いします。で私が出たら曽根さんから電話かかってくると思うけん、はい、あの時計戻ってくることになりましたって、あ、うん、一応言っとって、はい、だけあの保険がかからない手続き、あ、うん、になると思います。あ、うん、いや、あの保険を使わずに保険を上げないようにとかいう意味とちょっと違うじゃん。あの、まあ、色眼鏡見られたらそういうふうに受け止められるかもしれんけど、そうじゃなくて、あのこの年で買い物をしたあの子をね、やっぱ少しでももうあのそれはいけないんだっていうことが分かってもらったから来たから、その分かな。お電話ありがとうございます。春町ですみです。はい。はい。お客様がお買いになられる分ですね。あ、すいません。今のところちょっと在庫がないようなんですが。はい、申し訳ありません。そうですね。その時その時なんですよ。はい。申し訳ありません。よろしくお願いします。あ、大丈夫。吉住です。あ、時計見つかりました。
うん、でそれで今から、結局本当にその型番とあれが間違いがないかっていうのをですね、調べるのに、ケイさんの方がこちらに持ってきてくださるので、そこの、なんかな、表に載ってないんで、ちょっと外さないといけないところがあるんですよ。で、ベルトを外して、型番とあれで、この商品で間違いないっていうのを、まあ、確認する段階です、今日がね。うん。なので、一応ちょっと保険を使わない状況になりそうです。うん。うん、でももう、それはそれでね、もう、保険を使わずに行きます。うん、もうそれはもうそれで。うん。うん、なので、保険がアップしない、ちょっと手続きを取るようにお願いします。はい。そうですね。お手数ですが、お願いいたします。あ、いえ、こちらこそ、お願いいたします。はい、ありがとうございます。はい。いや、でも、とりあえずね、長いな。来てくれたこと、こんな人で出たけんよかったよ。メンタル面ではもう、もう、要するに、うん、そんなに極悪な、うん、で、しかもうちがさ、まあ、ほら、逆に言えば、そんなされたけん、こっちはこっちで、自分も反省したし、そういう整備を整えたって意味ではね。うん、だけど、それはそれ、彼がこういうことを二度としないように、っていう意味の、こう、ストッパーの言葉をかけてあげたいなの。あと何しよったじゃなくてね。うん、うん。絶対何かがあるけん、こんなことになっとっちゃう。うん。愉快犯？親、大人を困らせるのが楽しいと？いや、わかんないですよ。だからその背景がわからないから。わかんないですけど。恐ろしい子、恐ろしい子でおるもんね。ほら、だって人を殺したって別になんてない感じ、そこまでの異常者じゃないもんね。おじいちゃんに言うとおけね。うん。私はその、接客してるときに、そこまで悪い感じ、感じる方も、だから、何も、うん、かなさんにも。うん。来るみたいですからっていう話しかしますね。そうね、でも私土曜日に話した時に、あ、買う気ないねとは感じたわけ、うん、でもまさか持っていくとは思ってなかったよね、うん、うん。っていうくらいなんか俺そんなこう殺なんていうかな、あの子じゃあその時の気配の落とし方から言ったらすごいと思うな、うん、あれ間の能力もっと違うことに使ったらいいのね、うん、そのことも言おうか私で、このバスケットで言えばさ、本当はシュートするって言うけど、目線をこっち側向けながらシュートするみたいなもんなんよ。もう、こんなめっちゃ甘いちゃうよね。お電話ありがとうございます。春町さん、よしみです。いえいえ。はい。はい。あ、はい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 。あのですね、売り場の方は閉まってるんですけど、七の方はいつも空いてるんですよ。はい。あ、八時は閉まってます。七時までなんです。はい。どうぞどうぞ、いつでもお気軽に取りに見えてください。はい。どうぞどうぞ。はい、わかりました。はい。その小冊子が欲しいとかな。ああ。うん。なんか売り場が閉まっとうけんさ、閉まっとるに見えたのかなと思ったら、もう8時過ぎやったっけ。ああ、それをもらいたいって。ああ、うん、すごいね。すごいね、倫理な。モテモテやな、でも変な粗品も用意したよりよっぽどいいよね。ああ、けど、夏のうちわはやっぱいいと思う。来年はしようね、絶対ゆるキャラのね。うん。なんかやな、セールがありますじゃなくて、セールに来た人に皆さんに、うん、渡して。ああ、今日ね、今年の夏やら私たちは喜ばれたけどね。失敗した。思いつくの遅いのって、もうだって、それこそ、消耗品買いに行って、ふと思いついたじゃん。あれ、あんな遅い遅い。ダメダメダメ。で、あとさ、青がんでもうちわって、ほら、あれになるやな、こう、日よけとかにもなるやん、こう、冷やしよけみたいなね。そう、もううちわ喜ばれるとかね。冬の粗品を考えないからね。もらってやっぱ相手さんが役に立つもんがいいもんね。うん、なんかね、うちわって売れるらしいって、その商品としては。ただでもらうものって思っとんしゃけん。高額品のうちわは売れんとけん。うん。うちわ買うならセンス買いますもんね。なるほどね。買うんだったら。結局あれでしょ。うちわっても、あれやもんね。うん、島なんけんね。でも広告としてはうちわはいいよ。うん、かわいい。こうパッとこうやってね。
で天然の木じゃなくてあのプラスチックの方が折れにくいっちゃ、あの凝ったやつの安いのはボリって折れるっちゃ、天然のやつ、はい、よっぽどあっちの方が安くて長持ちするけ